今日はですね、皆さんと考えたいのはですね、関ヶ原の戦いって誰でもご存知ですよね。天下分け目の戦いね。これで勝った方が天下人、負けた方が、斬首刑ということになるわけですけれども、しかし、もうちょっと長いスパンでですね、戦国時代から安土桃山時代、つまり江戸時代の前までというのを捉えたときに、本当の意味での天下分け目の戦いってどれだったんだろうって、結構ね、これ、学者の中でも議論になることがあるんですよ。なんか歴史雑誌の特集とかでもね、そういう議論が出たりしますけれども、天下分けの戦いっていうのはその2つ要素があると思うんですね。一つは勝った方が天下人になるということ、もう一つはどっちが勝つか分かんない。だから勝った方が天下人になることには違いなくても、やっぱりちょっと関ヶ原の戦いっていうのはどっちかというとね、もう石田三成ファンには悪いんですけども、ちょっとやっぱりいろんな戦い、戦闘の場面以外の、まあ、政略とか人間関係とかを見ていくと、やっぱりちょっと押し切られた感がありますよね。順当に押し切られたと、ね、例えばそうですね、もうちょっと遡る豊臣秀吉 の時代で考えても、まあ、豊臣秀吉による四国攻めとか九州攻めとか結構壮絶なバトルはあったんですけど、それでも、豊臣秀吉が勝つことは、まあ、当時まだ羽柴秀吉ですけどね、羽柴秀吉が、勝つことは、まあ、まあ言っちゃうけど分かりきってたところがありますから、はい。とはいえ、じゃあ、徳川家康と、ね、羽柴秀吉の小牧長久手の戦いだったのか、それとも、信長が本能寺やられた後、その信長に反逆した明智光秀と、秀吉の日、山崎の戦いだったのか、これもやっぱりしっくり来ないところがあるんですね。ってことで、やっぱり、実はこれこそが、天下分け目の戦いだったんじゃないかと言えるのが、静ヶ岳の戦いじゃないかとなるわけですよ。これに勝って天下人になっていく羽柴秀吉と柴田勝家との戦いだったわけですね。これ普通に考えてね、本能寺の変がなかったら、織田信長がほぼ間違いなく天下人になってたわけですけれども、その織田信長がやられちゃったから、信長の後継者が天下人になるという構図になるわけですね。で、信長の後継者を決める戦いが実は天下人を決める戦いにもなるわけですよ。だから自民党の総裁に選ばれれば、その与党である間は自動的に総理大臣になるみたいな感じでね。実はこの柴田勝家という人は、まあ、教科書ではね、歴史の教科書ではなんかこう秀吉に、静かだけで敗れたって一行で済まされちゃってるんですけれども、ともすれば本来羽柴秀吉よりも、まあ後の天下人になった後の秀吉の政策をですね、結構先取りもしてたんですよね、この柴田勝家という人は。で、織田家中での序列としてもやっぱり柴田勝家は、まあ、古株だったこともあるんですけれども、やっぱり抜きん出ていたということで、まあ、そういう意味でもですね、でそこに羽柴秀吉が対抗するという構図でもあって、この柴田勝家と羽柴秀吉の静ヶ岳の戦いというのはまさにもう当時の戦国時代の頂上決戦、まあ、戦国から安土桃山へと移ってますけれども、もう一回世の中がもしかしたら乱れるのかなっていうタイミングでの頂上決戦だったということですよ。ってことを考えるとですね、その頂上決戦を戦った柴田勝家っていうのは戦国時代の収束を考える上でも大変な重要人物であるはずなんですね、と私は前から考えてたんですけれども、この度ですね、柴田勝家という本が出ました。ありそうでない本だったんですね。これね、前田利家とかはねまだ書かれたりしてるんですけど、柴田勝家の評伝の単行本でなかなかこれまでなかったんです。これが中高新書で出ました。まあ、戦国時代のご言及では結構有名な方なんです。で、まあ、目下在野の研究者でいらっしゃるんですけれども、まあ、資料に当たるという点では大変丹念な研究をなさっている方で、私もしばしばこの方の著書を参考にさせていただくことがあるんですが、サブタイトルが織田軍の総司令官ってなってますからですね、やっぱり、織田家中でも別格の存在だったということを前提に書いてあります。で、柴田勝家のねイメージって皆さんどうですかね。時代劇とかでも柴田勝家ってあんまり、まあ、言っちゃうけどイケメンというか、なんか、まあ、例えば今の俳優で言えばジャニーズ系の人とかがやるようなキャラでは絶対ないですよね。はい。例えば私が、中学校3年生の時に秀吉っていう大河ドラマがありました。結構一世風靡したんですけど、当時は竹中直人が秀吉をやって、なんかそれがもうなんかもう連日のように話題になってましたけれども、その竹中直人秀吉の時の柴田勝家がこちらでございますね。中尾明さんですよ。てかくくくぬさるめーとかねんとかでね、なんかこうせっかく有能な家臣秀吉が入ってきたばっかりなのに、なんかそれをいびって意地悪しちゃうみたいなね感じで、で最後逆に秀吉にバカにしてた秀吉にいられてしまうという、ね、サルメを退治してくるわとか言って静ヶ岳に出陣するんですけど、あっさり敗れてしまうみたいな、そういうイメージですよ。
まあ、同じようにちょっとイノシシ武者というか、なんかもう、ね、ひげもちゃもちゃ生やしたようなイメージの強い柴田勝家。例外的なのが、利家と松でしたっけ、なんか松平健がやってましたね。あれが例外的になんか端正なって言ったらなんかし、それじゃない人に失礼かもしれませんけど、柴田勝家だったかもしれませんが、この柴田勝家。で、これもね、ちょっと歴史に詳しい人だったらいろんな本を読んでる中で、まあなんかこうよくね、織田信長を一回裏切ったんだけど、信長に許されて、それ以降、まあ、心から信長に付き従ったというふうな描かれ方をすることが多いんですけれども、実はまあこれもね、著者がちょっと厳密に言えばということでですね、いろいろまあ、前半生を細かく書いてくれてるんですけれども、信長を裏切って、で、その弟のね、織田信勝、まあ、本によっては織田信行と書かれていることも多いんですけれども、信長と後目争いをした弟、こっちに、信長を裏切ってついちゃったんだとね、勝家が。そういうふうに書かれてるんですが、しかし、もともと実は柴田勝家は、この信勝好きの家老だったと。だから、織田信長には信長の家老がいて、例えば平手正秀という有名な爺がいますよね。ああいう方々がいて、で、信勝には信勝好きの家老がいたので、だからその、もともと信勝につけられて、で、まあ、お父さんの織田信秀、ね、が亡くなった後、どっちが、信長と信勝、どっちが嫁ぐか、ちょっと予断を許さない状況だったので、その状態で、なんか、柴田勝家が無条件に信長の家来でもあるというふうに見なすのは、まあ、無理があろうということで、だからもともとこちらの家臣だったのが、まあ、織田信勝が負けた後、それでも重ねての反乱を企てていたので、見限って信長に、組みしたというね、それがまあ正確なところだろうということですが、まあ、それを考えると別に誰かを裏切ったというなんか業があったわけじゃないということになりますよね。その後、まあ、信長がいよいよね、まあ、後目争いも決着をつけて、奥さん、貴重のお父さんの国だった斎藤道三が亡くなったとね、子供に倒されたわけですけど、その子供も斎藤義辰も病気で亡くなってしまって、でさらにその子供の斎藤辰興を追い払って美濃を手に入れて、でさらに上洛するわけです。織田信長が上洛で、その上洛戦の時にもですね、柴田勝家は大活躍をいたしまして、例えば昇龍寺城攻めね、これが三好家が京都を支配している象徴的な存在だったわけですけれども、これ公式市の公式サイトからお借りしてます。で、この昇龍寺城攻めの総大将を務めたりとか、あとはですね、信長が上洛した後まずどうしたかというと、まあ、そういう京都を牛耳っていたならず者たちに所領を奪われた、奥下さんとか、神社仏閣とかの保護に努めたわけですけれども、まさに愛宕神社ですね。私も何回か2時間以上かけて登ったことがありますけれども、京都の愛宕山の上の愛宕神社の、所領を、まあ、奪った武将への対処なども対応しているということですね。勝家がね。だから、まあ、よくあるイメージの、なんか、イノシシ武者みたいに戦闘だけで活躍するっていうんじゃなくて、神社仏閣護持とか、そういう役目も早くから、信長に期待されてたということになるわけです。まあ、ただ、神社仏閣保護をしたというのは、信長あるいは勝家の側面っていうのは、この著者の和田さんはそこまで興味がないのかもしれませんけれどもね。